皆さん普段ペンケースの中にいろいろなペンや定規を入れていると思いますが、サーフェスプロだとサーフェスペン1本だけで十分です。画面右下タスクバーのペンマークをタップしてください。スケッチパッドをタップしてください。ペンの説明をします。画面上にこのように左からペン、鉛筆、蛍光ペンがあります。ここでは鉛筆を選んでみましょう。カラーパネルが出てきますので、この中から好きな色を選んでください。下のつまみで太さを変えることができます。ここでは太くしてみましょう。普通の鉛筆と同じように筆圧を弱く書くと薄く、強くすると濃く書くことができます。一筆書きで書いたものならば一度に消すことができます。続いて定規を使ってみましょう。右上のバーから定規マークをタップすると、画面上に定規が現れます。この定規は指2本で動かすことができ、指を離せば固定されます。移動したり角度を変えたり自由自在です。まっすぐな線を引くのに便利です。次に分度器を使ってみましょう。定規のサブアイコンから分度器を選択してください。こちらも定規同様、指2本で動かせます。ピンチアウトの要領で指を広げれば大きく、閉じれば小さくなります。書くと角度が表示されるので、お好みの角度の弧を書くことができます。ペンが少しブレてしまっても綺麗な円を描くことができます。